皆さんこんばんは。私は町田といいまして、この、皆さんに代わってというかですね、皆さんとご一緒にこの本堂に、本堂じゃない、釈迦堂ですね、にプロジェクションマッピングを奉納させていただきます。これから始まります。で、前の方はですね、ちょっと かがんでいただくというか、腰を低くしていただいて、後ろの方とか明かりがちょっと通るようにしてください。それから、フラッシュは撮影はしていただいて構わないんですけども、フラッシュを焚くようなことはしないでいただけると助かります。で、今日、ご覧いただくのは約10分ぐらい のプロジェクションマッピングをお上映します。で、冒頭がオープニングっていう、始まりの部分があって、その後に、そうですね、今広島とか、埼玉とか東京とか、から来た作家さんの作品を上映します。で、その後に最後に NGO チェアの子供さんがですね、その願いを込めて、描いた絵というのがありまして、その絵を少しアニメーションをして、このお堂にプロジェクションマッピングをするということをします。で、実はこの正面のプロジェクションマッピング以外にですね、後ろの仁王門の右と左に、やはり映像を出してまして、これ終わったら見ていただければと思うんですが、右の方では、今日は岡山の吉備津彦神社という桃太郎伝説の神社があるんですけども、そこで行われているプロジェクションマッピングの様子を右の方で中継をしています。で、そこは去年までここで、プロジェクションマッピングやってたその作家さんがですね、今年は岡山のその吉備津彦神社で、高さが11メートルある灯籠にですね、プロジェクションマッピングをやっている様子を右で見ることができます。で、左の袖の方では、エア書道というですね、その自分の体を使って今はそして日本文にその習字を書くような、そういうことができるような、コンテンツも出してますので、終わったら後ろの方にもちょっと回って、見てください。それでは始まります。